なあ、知ってる？猫ってな、一日の大半を寝てんねんで。家に誰もいない時は寝てるか、家の構造を分かるために探検してんねん。まあこれが猫が家に着くって言われるゆえんやね。だからな、知らん家行くとものすごいおとなしなんねん。借りてきた猫のようなとか言うやん。あれほんまそのまんま。この前な、お母さん帰ってきて遊んでもらおうと思ったら、晩ご飯作らなあかんから後でなって断られて、ね、お姉ちゃん帰ってきたからな、遊んでってすり寄ったら、今流行りのなんとかゴーやっとって、全然相手してくれへんねんね。うちの化け猫はすぐゲットできるのになとかブツブツ言うとんねん。どう思う？だからな、腹立ったしベッドの下に隠れてすねたったわ。ほんならな、お母さんがご飯やでって言うから、しゃんなしで出て行って食べてたら、二人声揃えてな、ほんま猫まっしぐらやねって。やかましいわ。ちなみに猫って魚好きなイメージやろ。どっかの虎猫が魚くわえて逃げてるからな。でも基本何でも食べんねんで。もちろん魚も好きやで。あと肉も野菜もチーズとかも好きやねんで。猫の好物って飼い主によって変わんねんで。でもな、食べたらあかんものもあって、玉ねぎとイカとブドウとチョコとかカカオ類はあかんから覚えといてな。あと、甘いものとか出されても甘さ感じる味覚ないし、美味しいとか思わんから気ぃつけてや。いっぱい喋って疲れたからちょっと寝るわ。じゃあまたな。